社長があなたも例外ではないとくないのかい。来い。そんじゃ、なぜ頼んだことがまだ進んでない。昨夜考えてみたんだけど、君に怒るべきじゃなかった。
Ooh. 送り返せと言ったら送り返すんだよ。くだらないこと言うな。いいだろう、勝負したいのか。相手になってやる。よし、俺も腹が減る。
せん。どちら様をお探しで？すみません。望月さんはジュラで働いていますか？あなた、隼人さんですか？龍神家の方ですか？まさか、龍神家、なぜこんな場所に？まだ質問に答えてもらってませんが。はい、働いています。今日、彼は出勤していますか？はい、しています。すみません。